はい、こんばんは。いやー、今日も安定して炊いてます。こうね、火を見るっていうのは非常に脳にいいとかストレスにいいとかいう話をうちの父から聞いた。まあ聞いてなくてもしょっちゅうやってんだ。まあ今日もやってます。お茶を飲める。